アロハー、こんばんは。こんばんは。聞こえました。皆さんこんばんは。今日も YouTube ライブ始めたいと思います。さあ、9月です。もう早いですね。9月の5日です。前回が8月の頭にやったんですけど、ね、すごい真夏の夏真っ盛りっていう感じの雰囲気だったんですけども、この1ヶ月で一気にもう秋の気配ですね。いかがお過ごしでしょうか。もう夏がね大好きな私としてはやっぱり名残惜しくて、もう寂しくて夏行っちゃったよみたいな感じもあるんですけど、8月はいろいろとイベントもありました。何やってたかな。8月、そうフラのね発表会に出たりね、踊る方で実はまだ踊ってるんですけど、そんなこともあったり、カヒコ古典フラを1曲踊ったりとか、あとは先日ハッピースマイル、ピンクリボンコンサート2日間東京公演と神奈川公演に出演させてもらってきました。もう3年ぶりにねハワイアンの方たちも来日されて、とても賑やかでパワフルで楽しい時間を過ごさせていただきました。そしてこの間おととい土曜日に、ロコモコサンセットっていうね、アロハオーシャンロコモコサンセットが渋谷のストリームという新しいあそこのビルのねホールの中で行われて、そちらにも稽古両家で出演させていただいたり、とても楽しい時間でしたよ。もうそれ9月の話だね。もうほんとあっという間です。さあ皆さんありがとうございます。熊石さん今日は最初からありがとうございます。そしてとしこさん、もうさん、そして中村康子さん、いつもありがとうございます。そして萩さんもこんばんは。そしてふみちゃんはまた夕食食べながら失礼します。だってこの間お野菜ありがとうございました。もりもり野菜食べました。ライブチップの代わりにお野菜を送ってくださる方もいらっしゃいまして、本当に助かっております。ありがとうございます。ともこさん、ともさん、アロハ、そして久々に夫婦で見てます。これ健太郎さんですね。ありがとうございます。嬉しい。ね、ピンクリボンロコモコサンセット、この夏の楽しい思い出です。ね、としこさんありがとうございました。そうですね。ご一緒させていただいてね、フラで踊っていただいてね、とっても嬉しかったです。まみさん、まみさん、よろしくお願いします。ふなやんさん、こんばんは。じゅんこさんも、ピンクリボンの晴れまうまう踊りながら泣きました。だって嬉しい。そうですね。晴れまうまうも歌わせていただきました。神奈川公演。あこ先生のね、すごく素敵で本当にありがとうございました。いや嬉しいですね。もう早速たくさんの方が集まっていただいて、なんか9月でみんな何してるんだろうと思って、あんまりいつもねいろいろ友達に心細くて LINE とかで「今からやるけど」とか言って LINE しちゃうんですけど、最近ちょっとしつこいかなと思ってあんまりしないようにはしてるんですけど。あこ先生の生徒です。純子さんよろしくお願いします。見に来ていただいてありがとうございます。そうそうそう、ハッピースマイルピンクリボンコンサートの時にね、カラネピアさんが来たりとか、あとはローナーさんたちね、リムファミリーの方たちいらしたりとか、あとイカイカさん、イカイカブラックマンさんね、本当に素敵な歌声でね、生で聴けて、なんか久しぶりにハワイアンの方たちを生でホールでね聞くと、すごくやっぱりやっぱりいいわみたいなもう全身でね、客席から自分の出番終わった後聞いてたんですけども、ほんとしびれますね。パワフルさと明るさとすごい元気をもらいました。やっぱりハワイアンの方たちもね日本にいっぱい来れるといいななんて思いました。その時にね、前回のライブで私花火とかすごいしたいっていう話をしたじゃないですかって見てる人はいるかな見てる方はしたんですけど、線香花火が大好きでなんて話をしたら、なんとそのピンクリボンの MC の
みおさんって方がね、大好きなみおさんって MC の方がいらっしゃるんですけど、その方がなんかこれプレゼントとか言って線香花火くれました。2個もほらじゃあここにあるってことはまだやっていないんですけども、できてないんですけど、この夏線香花火した人いませんか？いつかやってやろうと思うんですけれども、どこでやろうかなみたいなね。やっぱりね、秋はダメなのかな、やっちゃうそんなことないですよね。夏の定番、夏の締め、夏はやっぱり線香花火と書いてあります。皆さんはどうですか？線香花火は好きですか？なんかシーンとしちゃってますけどなんか今日初めてね、もしかしてライブ見に来てくださってる方もいらっしゃるかもしれないんですけど、こうやってダラダラ喋りながら、なんか時々合間に歌うみたいなシステムになっております。よろしくお願いします。今日のテーマはいつもテーマを決めていますけれども、木のフラだとなんかこういう感じですか？ボディライン、体っていうテーマで、お届けする予定です。なんかフラソングってやっぱり全身でね、ハンドモーションだったり、あとステップだったり、そういうもので表現をしますよね。手話と同じように言葉とか物語を伝える、体で伝える。なので機能という言葉はフラソングにそういえばたくさん出てくるなーなんて思いまして、そうだ、機能っていう言葉が出てくる曲を探してみようっていうところから始まったんですけど、結構たくさんねありますよね。でいろんな意味合いで使われていたりとかもするので、ちょっとずつ紹介したりお話ししたりしながらね歌おうと思います。としこさん、線香花火斜め45度に持つと長持ちするらしいです。斜め45度ってどっちに45度？こういう感じですか？どっちでもいいのかな。こういう感じってことですか？こうじゃなくってこうですか？やってみますね。なんか誰が一番最後まで持つかみたいなね、あれすごいやっぱ楽しいです。みおさんみおさん、今線香花火の話したら線香花火くれたみおさん見てんですか？やめてくださいよ、本当恥ずかしい娘ちゃんと嬉しい。すごいね、この間の娘さんと仲良くなったんだよね急に顔赤くなった。緊張する。よしこさん、そうですわかりました。やってみますね。45度45度、顔も45度ということでまあ1曲ずつちょっとずつ歌っていきましょう。はい。なんか皆さん歌ってる途中でもなんか話したいことあったら書いといてくださいね。後で読みますので。じゃあ1曲目スタートしてみましょう。歌をね、まずはこれですね。体のいろんな部分は出てこないか体を使った歌ですね。まあとりあえず歌ってみます。エフリマーコエフリマコ細かこりまめこぎのアロハマイムはまこ細かこりまめこぎのアロハマイホッペまこまこ細かこ
かこりまめこきのえアロハマイ。1曲目エフリーマーコウお届けしました。これはね向きを変えよう、ターンしてみんなで回ろう、みんなで回ろう、あなたの目、あなたの手、そして体全身でやっぱり出てきてましたね、いろんな部分がね。こう馬か目リマメコキノエ全身でヘアロハマイ愛を表そうみたいな、そんな感じですね。1番はそうやって回ろう、2番はイムは前へ前へ前進しよう、そして3番はいい方ペーなで後ろで後ろへ、で最後ははいなもう一回お話を伝えましょうみたいなね、そういうすごくシンプルでね可愛らしい歌です。これ私の YouTube のウクレレレッスン動画にも入っていますけれども、こちらシンプルでとても弾きやすいので、ぜひ皆さんもチャレンジしていただけたらと思います。はい、花火は線香花火がいいですねいいですよねもちろんこの打ち上げ花火も大好きで、もう本当生で見に行きたいですよ。もう今年は YouTube 配信ばっかり見てましたはい、あ、やった、素敵なドレスですね。ともさんありがとうございます。これはねもう紹介したかった今回の商品なんでございますけれどももうこれ今日おろしたんですよ。実はもう我慢できなくて YouTube ライブできちゃおうと思って、この間のピンクスマイルだってハッピースマイルの時に売ってたんですね、このブランド。これ知ってますか？ハグス&ホニスっていう2001年のミスアロハフラのナターシャ・オダさん、皆さんご存知ですよね。カリスマのとっても素敵な、もうフラしびれるフラ、私は生では見ていませんけれども、そのメリモナークのねビデオ何回も見た覚えがあります。ナターシャ・オダさんのプロデュースブランドのドレスです。これはこの間のハッピースマイルの時にカマンヌフラレアのねともみ先生が特別にこう販売コーナーを出していらっしゃったんですよ。それでなんかパッと見て可愛いなって思って見てて、でともみ先生がこれを着てらして、でそれがねなんか可愛いないいないいかもってずっとなんか頭の中にずっとあって、でホールでコンサート見てたんですけど、なんかすごい気になってきちゃって合間にパッて出て試着していいですかって言って着させてもらったら、もう一目で気に入っちゃって、それで購入したものです。なのでもう買いたてほやほや嬉しい。主催の清子さんもこれの色違いのピンクをね着てらっしゃいましたけれども、ありがとうございます。ぜひおすすめです。ハグス&ホニスですね。はい。そしてついでにこのピアスはですねちょっと今日の商品先に忘れないうちに紹介して、見えますか？すごい細かい細工がしてありますけど、ハート型、なんかタロイモみたいな形をしていて、どうやったら見えるんですか？これは先日のロコモコサンセットでミリミリさんです。ミリミリハワイの、カオルさんからご提供いただきました衣装何ですかアンバサダーやりますので、ぜひおすすめありましたらなんてね。そうなんです。ミリミリさんのとっても可愛いやつです。もう何個も持ってるんですけど、結構つけてますね。ミリミリさんのアクセサリーは。カオルさんはハワイに住んでて、ハワイから持ってきてアクセサリーとかを販売してるんですけど、そういうイベントでね、フラのイベントとかで結構出店されているので、もう日本とハワイ行ったり来たりしてます。はい。テレショップ、リアルショップだったリアルショップそうですね。通販で買えるのかな、これ。どうでしょう。
和田久子さんで送りました。いつもありがとうございます。とてもお似合いですよ。ありがとうございます。恵子さんがいらした国分寺ゆくフェスで、そっかそっか、松井さんとレイちゃんがやってた合同でワークショップやってたんですね。その時フリーマークをやってましたね。そうですね。で最後にみんなで発表とか言ってやってました。そうそうそう、なんか結構ハワイとかでもね、ライブでみんなで踊りましょうとかいう時にお客さんとか観光客の方をこれの曲で踊ってもらうっていうのをよくやったりしてますよね。シンプルだからこう回ろうっつったらみんなでぐるぐる回ったり前行こうっつったら前へ進んだりとかいうね、振り付けがとても多分シンプルにできるんじゃないかな。ウクレレもねシンプルだしね、すごくいいですよね。ありがとうございます。さあいろいろね今日いっぱい話したいことがありすぎてライブが長くなる予感がしますけれども、次の曲いってみようか。行ってみましょう。さあ次の、キノがテーマ、キノがテーマなのでどこかの歌詞にキノが入ってると思いますので皆さん探してみてください。次の曲はアフリリを歌ってみようと思います。アフリリというのはマウイ島の山のことです。そのアフリリの山は霧がかかっていることが多くって、その霧に隠れている様子をちょっとジェラシー、嫉妬深い女性に例えていると言われています。その2番の歌詞のところにねちょっと出てくるんですけれども、エナネネアイコウキのところね、最後のところにちょっとセクシーな感じだと思います。とっても心地よい、ここは、強い香りに包まれて体は満たされて喜び震えているそんなちょっとセクシーな内容になっていると思いますけれども歌ってみましょうか。アフリリ。アフリリありがとうございました。いかがだったでしょうか。ふみちゃん、昨日サクでもフラピクニックというイベントがあってみんなで外で踊ってきました。めちゃくちゃ日焼けしてしまいました。そしてアフリリ踊りました。イエーイ今踊ってくれましたご飯中かありがとう。そっか、サクでフラピクニック行きたいねえ、軽井沢ライブもねまたやりたいですよね。長野行きたいな。うん。
そっか、懐かしいな。フリリね、踊ってもらったよね、昔ね。あ、やすこさん、素敵な声のフリリ、ありがとうございます。さあ、ちょっとお茶をいただこうかな。拍手ありがとうございます。乾杯。はあ、今日は飲んでいるのはなんだっけ、ルイボスティーです。ぬるめのルイボスティー。あ、ケラちゃんのママも聞いてくれてますね。ケラちゃんはフリーでね歌ってるからね。はい、なんかちょうどぬるい感じがいいですね、やっぱりね。冷たいもの飲むと声がねやっぱり喉冷えるから、でそろそろあったかいのも飲みたくなる季節ですね。そうだ、今日はねボディ体機能ですけれども、ちょっと宣伝のところにも書いたんですけど、体辞書を引くと、機能って辞書を引くと、体とか人、個人、体格、自己とか、その入れ物っていう風に辞書にはね載っていました。いろんな解釈があるんだと思うんですけども、入れ物かって最後に思って、そっか、体って入れ物なんだなってさっき思ったんですけどじゃあなんだろう、機能の反対ってなんだろうなって思った時に、ね、魂かなとか思ったんですけど、それは合ってるかどうか分かりませんが、私が思っただけなんですけど、なんか深いなと思いました。入れ物なんだなって、体って。そしてですね、今日はこちらの本もご紹介したいと思います。じゃーん。突然ですが、これは私のフラの先生がねイラストを描いてる方で、その方が先日出された本です。ハワイの楽しいイラストで知るハワイの言葉、アロハハワイという本をね出版されました。菊池幸子さんです。カパ先生です。おめでとうございます。これはフラレアのね編集者フラレア出版ところが出たんですけれども、すごくねこのイラストで全部ハワイのことが書いてあるというか、例えばこういうね、よく見ると思うんですけど、王族のこの血筋の家系図みたいなやつとかすごい似てるんですよね、これね。カメハメハカエウラニとか、すごいこれ写真と比べるとうわーと思うと思うんですけど、イリオカラニ様いっぱい書いてあります。そしてね、すごい分かりやすいのはこういうね、雨とかはウアですよとかいうのが絵で書いてあるから、なんかこう子供さんとかにも見てて分かりやすいんじゃないかななんて思います。お花の名前とかも、この花はなんていう花ですよ、プアメリアとかで、これイラストで可愛いの書いてあります。でそういえばこの中にじゃあキノのコーナーとかあるのかなって思ってペラペラめくってたらありました。どこかな、これだ、キノ、ここすごい可愛いタヒチアンダンサーの絵になっていますけど見えますかね。体って書いてあって、ポ頭とかリマで、さっきのエフリマーコーのリマ、メコキの絵のコウマカコウリマのね、リマですよね、手ですよね。コウマカはこっちにある。これ怖いけどこれね、これはなんだ、ハカとかのマオリのあれかな、メイクですかね。マカ目とかそうやって書いてあるので、体のパーツとか顔の呼び方とかがねすごく分かりやすいんですよ。これぜひぜひおすすめです。気になってた本ぜひ買ってみてください、ともさん。久保田さん、出席遅くなりましたって、そんな完全に遅刻です、申し訳ございませんって
そんな謝んなくても大丈夫です。嬉しいです。アーカイブもありますのでね。どんな辞書をちょっと遡ってますね。どんな辞書を使っているんですか。これはね、もう私自分のクレーナー生徒さんとかにも教えてるんですけども、これ質問が来たのでね、これはあれです。もうインターネットで便利な辞書を使っています。ハワイ語の辞書がね、このスマホでね検索できるんですよね。これを使っております。これナープケベヘベヘオレロハワイっていうハワイ語の辞書っていうページですね。これジモさんの講座とかでもいつも紹介しているやつなんですけれども、私もこれを使わせてもらっています。ベヘベヘ WEHE WEHE ベヘベヘ .org って検索すると出てきます。すごい、これ今日なんか全部説明しちゃうのここにねハワイ語を打ちます。でポンって押すと英語で訳が出てきます。なので英語の訳をまた訳したりとかもするとね分かりやすいかなとは思うんですけども、すごく便利です。おすすめです。ちょっと使う時のコツとかもあるんですけれども、打ち込む時のすごい、これぜひねいろいろ調べてみてください。ふなやんさん、アフリリマウイ島といえば高見山というのは昭和人ごめんなさい、私は分かんなかった。昭和だけど昭和なんですけど興味深いです。フラの時にイメージしやすい本ですね。はい、これぜひぜひ皆さん買ってみてください。なんと1200円です。1210円です。定価、はい、税込みで安いぜひぜひご購入ください。ということで、次行ってみましょうか。次はこれにしようか。またね、これもフラレアモデルのウクレレを使っております。パイナップルちゃん。次は、この「キノ」というテーマにした時に一番最初に思い浮かぶ曲っていうのが大体あるんですけども、次に歌おうと思っている曲がそうでした。男性のカネフラで踊られることがほとんどだと思いますけれども、ハワイ島ヒロの方にあるラオパホエホエという場所があります。そこに住む肩幅の広いマッチョムキムキな少年の歌です。崖登りも崖下りもへっちゃらさ、カヌーを漕ぐのも得意。お家に帰ったらタロイモのポイをねお腹いっぱい食べるのさ。そんな歌詞の内容です。ここにも昨日が何番に登場してるかな、聞いてみてください。ちょっと待って、商品番号02って何ですか目に入っちゃったすいません通販番組ではございませんではラオパホエホエフララポホエホエラキヒキヒナモヒビラプコナコナケキノラメヤオレカビナパリラカイホナメナアルライケカハワイアクアウライカオプナワオラアヘホエワアイヤハナラカイハヌパヌパラアオヘアメアホモライナアレオケカイラおいまいやおいかはれらぬぐいなみきあいらくおのおのろこらぶこなこなけきのらあいなまいかぽわなら
がとうございます。ラポーホエホエフラお届けしました。今日はちょっと声張り気味の歌が多いですね前回のライブはなんかすごくこう小声で歌った記憶があったんですけれどもいいですね。なんか鐘の方で踊ってらっしゃる方いたら嬉しいなと思うんですけどもね、盛り上がりますね。こういう感じのやっぱり振り付けが出てくるんでしょうかね。肩幅は広くて体はムキムキさみたいな感じです。拍手をありがとうございます。商品番号にアロハハワイよろしくお願いしますさあ、そうだね、今日体というテーマだったんで、なんか皆様がこう普段気をつけている体、やっぱりいたわっていらっしゃいますか？どうですか？暴飲暴食してますか？まあ、食べたいものも食べて、私も食べたいものは食べたい人なんですけど、何かこうやってることとか体のために気をつけてることとか、これがおすすめですよみたいのあったら、よかったら書き込んでくださいね。久美さんありがとうございます私はそうだ、自分から話せって感じですね私はね、普段だいたいですね、朝は忙しい時できない時もあるけれども、朝起きてちょっとしたらヨガをやってるんですね。ライブ中よく喋ってますけど、ヨガやって、でそれはどうやってやってるかというとね、最初の頃は、始めた頃っていうのは、ヨガ始めたのは多分4年前ぐらいなんですね。それまでヨガって縁がなかったというか、一回やったことあるけど、初めてやった時やり方分かんなくって、もう手が痛くてしょうがなくって、手をつくのが辛くて、何みんなやってるのと思って、信じられないと思って全然私にはヨガなんて合わないわって思ってたんですよね。でも4年前にちょっと体重がマックスになった時にですねジムに通い始めたんですね、スポーツクラブにね、近所の。でそこでヨガのレッスンとかがあって、ああそうだ、受けてみようかなってなんとなく思って行ったら、あ気持ちいいって、初めてそこで良さが分かったんですよ。なんか自分の求めてたものとバーンってあったみたいな感じになって、それでヨガのレッスンばっかりそのジム行く時に行くようになってきて、それは続けていたんですけども、コロナになっちゃったんで、やっぱりなんか通うのがね怖いなみたいになってやめて、でそこから自宅でその覚えたヨガをポーズとかずっとやってて、家でやってたんですけど、そのうちね、それですよ、 YouTube ですよ、やっぱりね、この YouTube のヨガを見つけてね、ですっごい素敵な先生がいて、でそれを夢中で見るようになったらハマっていっちゃって、なんか家でやるとね毎日できるんですよ。通うとなると全部用意して着替え持ってとかって、タオル持ったっけとかって言いながら洗濯してヨガウェアとかなるんだけど、で1時間、結構時間もね、帰る時間とか入れると2時間とか取っちゃうじゃないですか。でなんか家だとやりたい時にパーンってマットをパーンっていけば、そのやりたいだけできるし、人目も気にならずにできるっていうのがよくて、私にぴったり合ったんですよね。ヨガが気持ちいいって羨ましいです。なんかね、多分タイミングとかやり方とかだと思います。なんかすごく大変なこととかハードなポーズをやるとかは全くなくって、本当ストレッチに近いですよね。ストレッチをやるような感じで伸ばす、体を呼吸と一緒に連動させながら伸ばしていく、そこがすごく気持ちがいいんですよ。でもっと好きなのは、私多分フラにハマったのと同じように、なんか心と体だけじゃないんですよ、体操じゃないから、最終的な目的は心を整えるのが目的なのがヨガだよとかってスポーツクラブとかではそこまで言わないかもしれませんけど、なんかそういうところもすっごい好きだなとか思っちゃってハマっちゃって、なのでもう体が硬い人はね、ともさん体硬かったら硬いまででいいんですよね。なんか先生と同じポーズって全然しなくてよくって、
自分が気持ちいいことが何かを見るのがヨガみたいな感じで、だからそうなんかきっとそれはよくね、そうやって体硬いからとかっておっしゃると思うんですけど、なんかね全然大丈夫なんだと思います。1日20分の踏み台昇降を始めました。2週間目。いいですね。階段登るのって一番いいらしいですよね。股関節とか。はい。ヨガやります今。ライブやった方がいいかな。ヨガね、ちょっと一個試しにやってみる。ヨガのポーズ。なんかせっかくだからちょっとね簡単なというかすぐできるやつで、肩こりの解消ヨガやってみましょうか、皆さんで。せっかくこんなテーマめったにないんでまずは両手を広げてますか。で右の手が下になるようにしてギュッ、自分をハグしてみてください。ギュッで、もし後ろ、この時肩甲骨がこうやって触れる人は肩甲骨をこうやってマッサージ、この手でギュッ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 できますか。でこれだけでも十分ですし、もしできればそのプラスアルファ、ここまででも十分で、さらにできる人はこの肘と肘は重ねたところ重ねて、このまま手を上に上げます。手のひらはそのままこのままこういったまんまです。でここでもいいし、できる人は絡めてみてください。肩がこうやって上がらないようにして、そしてこのまま息を吸いながら上に肘を上げます。で今度吐きながら下げて、ふー、吸ってあげて、吐きながら下げて、パッ、はあ、楽ウォーキング中はできませんね確かに。じゃあ今度逆もやっといていいですか。今度は左手が下になるようにしてハグして、肩甲骨もギュッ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 マッサージしてあげて、これだけでも気持ちいい。肩甲骨届かない人はこれだけでもギュッてしてるだけでもいい。で肘と肘を重ねて、これイーグルアームっていうポーズですね。で息を吸いながら吐いて、ふー、もう一回吸って吐いて、そのまま倒れてもいいですよね。こうやってそう、今反対側やっています。これ本当はもっとゆっくり時間かけて気持ちいいなと思えばやってていいんですけど、今日ははい解散って感じで肩をストンと下ろしてくださいはい、ヨガでした。ミニコーナーでした。肩こりの解消に、そして肩甲骨が開きますそう YouTube でやってます。私が大好きなのは有沙さんっていう、有沙久保田さんっていう方とのやつが大好きで、いろんなコースとか取ってます。瞑想のコースとかも取ってやってます。あとはね、一番最初に出てくるのは B ライフのマリコさんだと思います。それも今 B ライフのマリコさんで筋トレをやってます。ワークアウトやってます。毎日やってます。初ヨガがカハラホテルでのサップヨガでしたサップヨガとか難しいよね。私もできないかも。バランスさらに難しいやつですよね。海の上でね。久保田さん、衣装ありがとうございます。そんなポーズできません。いや、そうだ、こうやってやんなくても大丈夫なんでやってみてください。全くできないですか？本当ですか？エリさん、開いたらヨガ教室でした。すみません、今日ヨガやってます。ヨガコーナー毎回やる本当ですか？このヨガすごくいい。あ、楽になった。よかった。どうしよう、ヨガの YouTuber になってたら
まず資格を取りたいですね。そしたらね。さあまだでも遅刻された方は大丈夫です。3曲しか歌ってません。じゃあ次の曲いってみたいと思います。やっぱり昨日と言ったら急に戻ったラブソング、これ代表的なみんな大好きで踊る方もたくさんいらっしゃると思います。ケアロハ噛んじゃったケアロハ歌ってみようと思います。皆さん踊る方はぜひ準備しててください。昨日もね、昨日じゃない、ロコモコサンセットでもこの曲をみんなで最後にオールスターズでね演奏したんですけども、ミュージシャンたちと演奏しましたね。柿沼かろさんが歌ってくださってました。じゃあウクレレもぜひではいきますよ。ケアロハ、愛しい人、あなたの甘い香りに包まれて夕暮れの時、甘いラブソングです。ありがとうございました。ケアロハをお届けしました。踊った人誰か踊ってるかなというイメージで今歌っておりました。皆さんコメントありがとうございます。肩楽になりました。青島さんよかったです。これ続けてみてください。もうちょっとゆっくりやるとね、今日はちょっと駆け足でしたけれどもいいと思いますよ。藤田貴子さんありがとうございます。コメントをねいただいたと思うんですけど、 YouTube の方に昨日発見した恵子さん、いきなりライブなんてラッキーわー私も嬉しいです。
うん。ありこさんもこんばんは。間に合った。ドレス素敵。もーさん踊りました。えりさん踊りました。うっとり嬉しいです。ありがとうございます。え、初めての方もありがとうございます。ちょっと名前がマートンさんなんて読むんですか？ありがとうございます。あ、大島さん、早速スーパーチャットいただきましてありがとうございます。スーパーチャットもできますし、投げ銭のねサイトも一応ありますのでよかったらね見てください。ハレイワでみんなで踊ったのが懐かしいです。うん。ねえ、ハワイ行きたいね。なんか来年はクレルピクニックツアーがあるとかいう噂ですので、どうですかね、行けるかな。2月ね。もうなかなか落ち着きませんけれどもね。そう、最近忘れないうちにちょっと言っとこうと思うんですけれども、実はですね、最近ねいろいろお問い合わせしてくださる方も増えてきたんですけども、10月から発表です。オンラインの Zoom を使ったウクレレレッスンをスタートすることにしました。みんな拍手してる？ずっと、レッスンはやってきて、ウクレレレッスンもずっとやっているんですけれども、なんかどなたでも受けれるようにオンラインを使ってレッスンを配信していこうかなって思っています。もちろん申し込みいただいた方が見れるというシステムなんですけれども、今そのサイトも作ってですね、チケットを買えるようにしたところなんですけれども、ぜひよかったら皆さん一緒にね弾きませんかっていうお誘いです。この今日やってるライブのようにフラソングを中心としてというか、フラソングがメインのレッスンになります。最初はとてもシンプルなコードでやる予定なんですけども、初心者の方も初めて来た方も受けていただけるように基本の持ち方からもちょっと説明させてもらって、そして曲を1曲丸々完成させる、1回で完結という形でやろうと思っています。もう早速募集が始まっていまして、10月の9日にレッスンは開催します。で10月の5日までに申し込まれた方は500円割引で3000円なんですけど、3000円で受けることができます。そしてですね、その時受けれない方、今日みたいにほらライブアーカイブじゃないと見れないっていう方もいると思うんですよ。その方のためにアーカイブ視聴受講もできるようになっています。そしてもちろん受講した方全員が永久的にそのレッスンを何度も繰り返して見れるように永久保存版になる予定です。なのでよかったらね、また次のライブの時も次のライブ10月3日にしようと思っているので、その時もまた詳しくお話をさせてください。興味のある方はぜひメッセージくださいね。ありがとうございます。ちょっとチャット見ます。アロハハワイ今注文しました。お、いいですね。ぜひぜひ。アドリブでよしなに F キー、F キーで一緒に弾いてくださったんですね。ありがとうございます。授業料忘れてました。地下に支払いますってどういうことですか？授業料？なんだ。そっか。すごい。ありがとうございます。はい。ちょっとね。じゃあ皆さん何でも書いてくださいね。質問もあったらね。じゃあ次々にまた次の歌を歌っていきましょうか。はい、次のテーマです。次の機能のテーマは、これまたちょっと変わった内容のテーマですよね。イヤリのえです。あなたは王様、私は召使いと、なんかすごいこと言ってるんですけども、王様っていうのは亭主関白な、旦那様とかですかね、男性を皮肉って歌っています。あなたの言いつけに従いますよ、住み込みの私は料理を作るのよ、あなたのすべての面倒を見るわっていうねそんな歌です。縫い機能というのが出てきますね。縫い機能、縫い
縫いって大きいとかね、そういう意味がありますけど、機能だから全てを、あなたの全てのっていうことですかね。はい。じゃあちょっと歌ってみますね。イヤリのオエ。イヤリの応援お届けしました。これもね、メレフラの時とかなんかにもよく歌われますよね。この間の、あの時もやったっけな、やってないかなあ、やったか。ロコモコサンセットの時もメレフラタイムでやったような記憶がありますじゃあちょっとそのまま続けてもう一曲ぐらい歌おうかしら。ちょっとしっとりした曲今日少なめなので、この間のハッピースマイルピンクリボンの時に来日されていたカラニペアさんの曲を一曲ご紹介しようかと思います。カラニペアさん本当に体も大きくてハートも大きくて声も大きくて笑い声も大きくてみたいな全ての大きい人ですね。お母様がね全面的にこうサポートしていてね、付き添ってらっしゃって、お母さんも本当素敵な方でですね、気さくな方で、楽屋にお邪魔してちょっとねご挨拶させてもらったりしたんですけれども、本当にもうステージ最高です。紫一番っていつも言うんですけど紫が一番好きな色なんだよね、カラネペアさんのねそうカラネピアさんの生歌でね踊った方もいらっしゃいますね。もう最高ですねいいな。そんな、カラネピアさんの作った曲ですね。本当に曲もたくさん作られてますし、もう本当今フラダンサーに人気でみんな踊ってます。なので私たちもリクエストソングでカラネピアさんの曲をいただくことが結構あるんですよね。なのでカバーをしてるわけですよ普段結構。なので本物をねリアルなカラネピアさんの歌声を生で聴けた時は本物だって言いながら楽屋でみんなで本物だ本物だって言いながら興奮しておりましたカラネピアさん静岡で会いました。いいですね静岡も盛り上がってますね。そして市場京子先生ありがとうございますレイがこちらに新しくなっております。京子先生のレイ緑ちらっと映ってますかねはいありがとうございますでは、ヘベヒアロハを歌ってみようと思います。皆さんよかったら踊ってみてください。わきりいほまいヘベヒアロハ
顔はけはうべやろは岩らに終えるわなえあいけいかなにお学びりあいけいかなにお学びりわのは買うか青らにえのえあいねおふけはおえのくわひらにおはよまうなびりうわびりぽのかうわけはべやろはいわらにおえるわなえあいけいかなにおまなびりいけいかなにおまなびりうわびりぽのかうわけはべやろはいわらにおえるわなえあいけいかなにおまなびりいけいかなにおまなびりあいけいかなにおまなびヘベヒアロハお届けしましたありがとうございます。素敵ですね。もうね曲がねなんかぼーっとしちゃいました今。ちょっとお水お茶飲もう。ありがとうございます。あ、紫のハートカラネペアさんも紫の衣装とか着ると本当に喜んでくださいますよね。結構紫率高かったですもんね、出演の時ね。ヒベヒアロハインターマでカオル先生と踊らせていただいた曲、ロエアとクムカビカさんも上演してくれた大切な思い出の曲、素敵でした。そっか、思い出の曲はねいいですよね。もう素敵な思い出です。シェアありがとうございますさあ、もうちょっとお時間大丈夫ですか？そうだ、皆さんのなんか健康法を聞いてないけど他にも何か皆さん健康のしてるためになんかやってる運動とかあったら教えてくださいね。食べ物とかでもね。やっぱりなんかね、自分の体をなんかまず大事にしないとですよね。自分の体とか精神状態無視してね突っ走ると絶対にね転んじゃいますからね自分の状態をこう常に見るみたいなね、そういう習慣っていいですよね。それなんかヨガだとそういうところが私は好きで、なんか自分でポーズ取りながら今日はなんかお腹がちょっとなんか痛いなとか、そういう時はこうちょっと変えてみたりとか、そうやってなんかボディスキャンするみたいなねところがあるんですよね。そこがなんか気に入ってます。その前はねもうフラが唯一の運動だったかもしれません。
素敵としか言葉なし。ありがとうございます。クッショントランポリン買っただけでなかなか習慣にならないです。クッショントランポリンってどんな形なんですか？しトランポリントランポリンえトランポリンってあのトランポリンしか思い浮かばない。こうやってジャンプするやつですか？どうやって使うんだろう。それは知らなかったな。なんか私ね、道具とかもね、結構ね、ワンダーコアとか買ったことありますけど、この間なんか売りました。やっぱりああいうね、ものがダメでね、結局自分でこうやるの、ヨガに落ち着いちゃったんですけどね。お風呂上がりにラジオ体操いいですね。ラジオ体操も最高ですよ。ラジオ体操って全てを網羅してますよね、動き。多分全身のすごいいい運動ですよ。手から足から全部全体で最後に心臓を動かしてみたいなね。すごい計算された体操ですから、あれやるだけでいいですよね、きっと。お風呂上がりか。お風呂上がりだと体が柔らかくなって伸びるからいいのかもしれないですね。呼吸も深くなって寝る前にやってもいいかもしれない。朝やるイメージがあるけど、ラジオ体操って寝返り寝返りって運動ですか？まあでも寝てる時の寝返り打てないとねダメだからね、死んじゃうもんね。違ったっけ？寝返りって大事なんですよね。寝てる時にやっぱり自分で寝返り打てないと辛いですよ。大事大事。フラやりたいです。いいですよ。フラは楽しいです。なんか心が豊かになりますよ。リコさんは毎日フォームローラーで筋膜剥がし。こういうコロコロするやつですか？なんか痛そうね。筋膜剥がしが痛いですよね、あれね。なんかよくゴルフボールが1個あれば足の裏でコロコロこうやってゴルフボール転がすだけでいいらしいですね。それだけでももうすごく足手の裏は全部のツボが入っているので、それをやるだけでもいいかもしれないですね。ヨガとかちょっとダメっていう人は痛いかもしれないけど。マンションでも下に響かないクッション。ジャンプしても響かないってこと？すごい、やってみたい。楽しそう綺麗な声ですね。ありがとうございます。高子さん、ありがとうございます。ズンバズンバね。ズンバはスポーツクラブとかでやるやつですよね。エアロビみたいなダンスっぽいやつですよね。私もあれズンバってジム行ってた時あったんですけど、やったことないんですよ。やる勇気がなくて、なんかライトがピカピカしてこうみんなすごいレオタードみたいに着てて、ちょっとできるかなみたいな感じで結局やんなかったな。風呂で肩のストレッチらしきことをやっていますが、さっきのヨガがとてもよろしいようです。やったーやってください。嬉しい。なんか初めて人にこんな公の場でレクチャーさせていただいていいんですか？なんでね、嬉しい。久美さんは毎朝レモン入れてお白湯いいですね。すごいビタミンが取れそうです。なんかやっぱり自然のものから取るのはいいですよね。私もぬるいお湯は大好きですヤギさん、スーパーチャットありがとうございます。嬉しいです。痛いけど後が楽になる筋膜剥がしですね。そっかやっぱりそういうのもあるんだな。痛いけど我慢系もね私もなんか痛いとも続かないからマミさん、先日のピンクリボンとても素敵でした。いろんな思い出が蘇ってきて涙が止まりませんでした。ありがとうございます。嬉しいです。ありがとうございます。そういうなんかね、ご自身の思い出と重なったりする音楽とかってフラートもねすごいですよね。なんか同じ曲でもシチュエーションによって捉え方とかね全然違ったりますもんね。野良仕事庭いじりストレス解消。
最高です。なんか私も最近思ったんですけど、やっぱり手を動かすっていいですよね。無になれる。例えばそれはみんなそれぞれ違うと思うんですけど、お料理するとかもそうだと思うし、掃除とかもいいみたいですし、なんか作るとか。私この間何で思ったんだったっけな、何かをしてる時にこれいいなって思ったんですけど、何かを作った時思い出したけどちょっと言えない内容だったとか言うことほどのことじゃなかった。なんか手作業ねしてたんですよね。その時にやっぱりなんかそのことだけに集中できる。普段の時もそうやって先生とかよくはね、今は踊ることだけになんで全ての嫌なこととか全部置いてきてくださいとか言ってそこからスタートするんですけど、フラのレッスンとかも、そういうようななんか夢中になってみんなについていくとか、ヨガも教室とか行けばヨガのポーズについていくだけでもなんかそのことだけ以外考えられなくなってくる、そういう時間ってものすごく精神にいい影響をねあるみたいで、リラックスする効果があるみたいなんでね、もうそういう時間を持つのがすごい大事だな今ってこの世の中って思います。話が大きくなってきましたけどせいこさんこんばんは。健康法はけいこさんの歌声を聞くこと自分で言って恥ずかしいですけどありがとうございます。そう言っていただけると嬉しいです。嬉しいです。毎日ノートで自分との対話をして呼吸瞑想とストレッチで体との対話してます。レミさん最高最高それがもうかなりベストですよね。それすごい私もやってます。ノートに書くやつなんかすごいいいみたいですね。それもねいいそういうことばっかり知ってるんですけどなんかノートにとにかくわーってもう心に思いつくことを全部書くってやつね。よくなんか本当にやりたかったことをやりなさいって本だっけなんかあって、なんかモーニングページとか言って毎朝自分の思ってるよぎってることとかなんかやりたいこととかを全部ずっと書く、まず朝書くっていう書き出すっていうことがいいとかっていうのを読んだことがあります。すごく実現しやすくなったりとか自分の自己分析になるとかね。あと瞑想もね、私も瞑想はヨガの後にやってますぬたさんありがとうございます。いつまでも聞いてられますだって嬉しい。健康にはフラです。ありがとうございます庭仕事筋トレにもなりますね。確かに確かにすごい嬉しいです。皆さんの健康法が聞けてなんかすごく参考になります。皆さんいろいろされてるんですね。やっぱりねご自分の方法があるんだなって思います。嬉しい。もうこの時間だけでなんか1時間健康トークこうライブとかやりたいそんなこと言ってると終わらないのでじゃあ、次はそうだ一応最後の曲でした喋ってたら最後の曲だった。はい、最後は機能がテーマですけれども機能が出てこない曲ですやっぱりフラね、今もフラ健康にはフラですっておっしゃってますけれども、そのフラを踊ろう。フラは全身でねモーションで表しているので、フラが何か言いたいことがあるんだったらフラを踊ろうよ、愛してるってささやきたいんだったらさあ手を動かして、そんな曲を歌ってみようと思います。わかりますかDo the フラです。これもよかったら踊ってくださいDo the fula, do the fula, do the fula, do the fula, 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 Do the fula, is there anything you like to say? It's the only way you'll find that the trip around the island is fun. Where it once began, tale of the moon now up so high. The hum hum nuku nuku swimming by. Talk about the boys all high.
road to romance。 Do the Fla お届けしました。舌が回らないもつれる葉っぱハオレはね、すごい全然筋肉使うところが違いますね。ありがとうございました。皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。そう、この歌を歌ってる途中に思い出したんですけど、今日 YouTube 動画を新しいのアップしました。マイリトルグラッシャックね、見ていただけましたでしょうかこの間の小笠原に行った時に父島でゲゲゲハウスって言われているなんだシェロバ屋根の家っていうか休憩小屋みたいな本当にちっちゃなとこがあるんですよ、海辺に。そこがねあって、その替え歌マイリトルグラッシャックの替え歌でゲゲゲハウスの歌があってそれを実際ね行ってそこの場所でマイリトルグラッシャックを撮ってきたんですけど、よかったらねケイコフラソングを歌うシリーズに入っておりますので、よかったら見てみてください。船根さん、夜勤疲れ寝ながら見てます。お疲れ様ですありがとうございます。のんびり見てください。はい。花穂ありがとうございます。船やんさん、これはぜひともりょうけいさんとのアンサンブル聞きたいです。ありがとうございます。今の曲デザフラですか？どっちだったろう。そうかな。ありがとうございます。なんかいろいろリクエスト嬉しいですね。そして、白井さんも元気になる健康ライブいいですね。なんか趣旨がまた変わってくる。通販番組から健康ライブも変わったら大変なことになるありがとうございます。熊井さんも花穂もすみません、ありがとうございます。舞さん、ありがとうございます。いつも花穂久子さん、素敵な時間ありがとうございました。バックの背景見てくださったんですね。マイリトルガッシャックありがとうございます。じゃあ、花穂をいただいたので今日は花穂をしようかなと思うんですけどゲゲゲハウスでよく持ち寄り会やりました。ぜひ見てくださいそうなんだ、実際ねそちらにいらっしゃった方とかはね思い出があるかもしれないんですけど、ゲゲゲハウスですね。萩さんも知ってますね。前おけいちゃんとね一緒にデュエットしたことあるんですよ、この歌をねライブで。私がマイリトルグラッシャック歌っておけいちゃんがゲゲゲハウスの替え歌を歌うっていうやつやったことがあるんですけどね、その動画どっかに YouTube にあるかもしれないじゃあ最後はもう何しようかなと思ったんですけど、みんなが知っている、カイマナヒラにしようと思いますね。機能が出てくると思いますので、その疲れちゃったよ3番だったっけなね、ぜひ皆さん踊ってみてください。ありがとうございました。
ありがとうございました。パチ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 。どうも皆さんありがとうございました。あ、これしんくんかな。間に合ったぜ、かいまな日。もう最後のアンコールの曲でしたよ。でもこれアーカイブがまた残りますので、永久的に見れますので、お時間のある時にぜひ頭から再生してみてください。今日はなんだか深い健康話をできたような、もうちょっとしたかったようなそんな時間を過ごさせていただきました。皆さんありがとうございます。純子さん、京子先生もありがとうございます。ともさんありがとうございます。素敵な歌トークとっても楽しかったです。いろいろ参考になりました。ありがとうございました。そういういろんな今日は話盛りだくさんになりましたね。ありがとうございます。ウクレレで何か弾いてるのど定番。そうですよ。これは弾けるといいですよね。この買い物平も今度のオンラインレッスンでとかなんかやってみたいなとも思いますけど、なんかリクエストがあったらね、今後の月1のオンラインレッスンスタートしますので、10月から皆さんこんな曲やってみたいなとかあれば教えてください。はしんくんアーカイブ。さあそうですね、最後のエアハグを皆さんとしたいと思います。さあエアハグついでに肩甲骨を皆さんマッサージしてみてくださいね。今日からエアハグの時は。じゃあ皆さん今日もありがとうございました。ではイーグルアームハグマハローハスキーナマステ、ありがとうございました。さあ皆さんもいっぱいいろいろありがとうございます。マハロンはい、遅れた分アーカイブで見ます。ぜひ。船屋さんもチップありがとうございます。皆さんもハグしていただいてありがとうございます。もういつもお別れ寂しいですけれども、来月は10月の YouTube ライブは10月の3日の月曜日の夜8時からまた行います。テーマはまだ未定ですけれども楽しみにしていてください。そしてウクレレボーカルレッスンがオンラインで10月の9日の午前11時からスタートします。よかったら申し込んでみてください。曲はね、そうだ、紹介するの忘れちゃったんですけど、もう決まってて、まずはリリオ・カランジ王様のお歌を紹介したいなと思いまして、エリリウエというね、エリリウエの花に舞い時の絵君にみり、これをやろうと思ってます。内容もね見ていきながらハワイ語の発音なんかもやっていきたいと思ってますので、ぜひぜひチェックしてみてください。皆さんありがとうございました。またね、さよなら。ほいほー。